こよくないですか？カスタムしたんですけど、焼いて、下の方は全部焼いて、であとこの筋焼いて、ウォールナットの木材保護剤、保護塗料塗った感じですね。
ただきます。うん、うまっ。あー、うめえ。カブトムシもご飯食べてたから腹減ってきたね。よかった、超美味しい。何気にカブトムシがご飯食べてるとこって初めて見たな。田舎育ちなんだけど。木の樹液を吸ってるんだよね、多分。
そばいただきます。いい感じじゃないですか。まず結構大きいかな。うまそう。さすがに熱いか。いただきます。ああ、いいね。ご飯も食べてみます。実食いただきます。ちょっと柔らかいけど美味しい。なんてことない豚肉焼いてニンニクと
玉ねぎ焼いてご飯を炊いて全部なんてことないんだけど美味しいわ。しかし雨やまないな。今日のところは初めてのところだけど、なんかすごい久しぶりにソロキャンプ、今日半ソロなんだけど、なんか泊まりキャンプをしてる気がします。帰りの心配しなくていいっていうのは本当にいいですね。お酒も飲めるし。
はブッシュコーヒー作ってみようかな。2枚あるんで1枚とりあえずいっていきます。レーズンバターになったねアメリカンコーヒー、ブッシュコーヒー、どっちなんだろう。どっちも正解なんだろうね。あ、アメリカンコーヒーじゃなくてカーボーイコーヒーかブッシュコーヒーっていうんかな。OK かな。よし、沈殿したかな。上澄みだけを飲むってなね。いただきます。なんか個人的な感覚だとあんまり変わらない。ちょっと苦みが増すのかな。うん。